かつてあったもう一つの産業革命期、この時代に発明された歩く乗り物トロットビークルは、人々を幸せにするはずだった。しかし激動する時のうねりは僕たちに歩調を合わせてくれない。このトロットビークルを使って僕たちは何をしようとしているのか、どこへ行こうとしているのか。ポンコツロマン大活劇バンピートロット。